分先ブルー列車。
ません、また入る。内側へお下がりください。まもなく列車が参ります。危ないですから黄色い線の内側へ。車側へご注意ください。ご案内いたします。この列車は特急日輪4号大分行きです。途中宮崎までは乗車券のみでご乗車いただけます。自由席をご利用ください。次は宮崎です。This train is a Nitrian Limited Express bound for Owita. The next station is Miyazaki. まもなく宮崎に到着いたします。開くドアと足元にご注意ください。Thank you for riding with JR Kyushu. We will be arriving at Miyazaki. 開くドアと足元にご注意ください。宮崎で4分ほど止まります。しばらくお待ちください。延岡駅普通列車7時4分、向かい側2番乗り場です。
島3号鹿児島中央行きが発車します。ドアにご注意ください。4番乗り場の列車は7時24分発普通列車西都城行きです。この列車は南関空港